なんとこれほど近いとは。そういうことか。これがすなわち龍明殿の語った概念、対の極みと称されるもの、宿主を食い殺す増殖細胞、自滅因子。まず強く感じた思いは来賛、祝福したいと願い焦がれ、愛してやりたいと切に思う。己に届かぬ諸々の性、等しく見事と褒めたたえたかった。それがこの者の機嫌である。だがしかし、ああ、なぜだ。なぜ耐えられぬ。抱擁どころか柔肌を撫でただけでなぜ砕ける。何たる無情だ。神羅万象、この世は総じて繊細に過ぎる。この者あまりに強すぎたから死を思い、死を忘れるな。ならばこそめでるためにまずは壊そう。そして壊れようとも存在してくれ、まだ続いてくれと願った。断崖の果てを想像したか。壊せ。我は全てを愛している。おお死んだ。なんと眩しい。飲まれそうだぞ。死は別離ではなく終焉にならず、ただの通過点に過ぎない。いや、そうであってほしい。だからこその渇望か。いびつだが、これもまた愛と呼ばれる感情よな。個人間の情愛ではなく、遥か高みに腰掛けながら所有物を愛玩している支配者の愛。故に部下への恩恵という点においてその効果が絶大だ。これらは主従合わせて一つの宇宙。主は部下を礼賛し、破壊の愛が彼らの波動を強くする。悪鬼羅刹の極楽浄土。認めよう。これぞ覇王の法則なり。懐かしい顔ぶれもまたちらほらと。しかしまた同時に感性も存在する。確かに将としての火の打ちどころなき傑物だが、この神格死をめですぎたな。
部下の死に様を愛し、己が死を待ち望み、死と向き合って意識しすぎた。ならばこそ生の価値が抜け落ちておる。私に説かれるまでもなく、誰かに言われたはずであろうな。生きておる者を汚すなと。生の意義、命の重みをお前は軽く見ておるはずと啖呵を切られておったわけか。終わりよければすべてよし。ああ、それで万事するりとまかり通れば、この世はいくらか単純なのだが、そうはいかんよ。それに、これはあくまで対局ではなく対極だ。座から水銀を駆逐する。それが役目で、それこそ斧が存在理由。悲しいかな。座を奪うことは決してできぬ。なぜなら、宿主を殺す宿命を帯びながら、宿主もろとも死滅するのが自滅の因子。何度やろうと結果は変わらず、相打ち打たれて共倒れよ。どれほど増殖しようとも、新世界の法にはなれん。この神、この断りに名をつけるなら、黄金の獣、修羅道始皇天、誠の姿、ここに得たり。